うちでは仙台箪笥の専門店として生地作り、金具作り、漆塗り、これを一貫して仕上げてお店で販売しております。木工の部分と金具の部分と漆の部分が全部その手仕事によって作られているというのを仙台箪笥って言うんですよね。昔からの技術でもって100年前の道具だったりそういったものを利用して一人一人の職人さんがですね仕事にこだわってものづくりっていうのをやる、その中の一つにその仙台箪笥があるわけで、まあ一般的にその機械で大量に作られるものと我々が作ってるものではやはり内容が違うということなんですけどね。江戸時代の終わり頃からこういう箪笥が出てくるわけです。それまで箪笥の歴史っていうのを考える前にじゃあ人間ってどうやって物を収納したのかなっていうとほとんど物を持ってる人はそんなにいなかったんですよ。ところがやっぱこうだんだん人間贅沢の生活してくるっていうと持ち物が増えてくるわけです。その中にその箪笥ということで引き出しの中に物を収納するというような形が出来上がってくるわけです。野郎箪笥っていうものができてくるんですけれども、これにはもともとじゃあ何を入れたかっていうと刀が入って羽織が入ってっていう使われ方をするわけです。ですから間口4尺1メーター20あって上の引き出しに、刀が入ると羽織を折らずに入れることができるということでもってこの引き出しが出てくるわけで、まあ、ある程度のお金を持ってる裕福な人間じゃないとなかなかそういったものをあつらえて作るってことはやっぱりできなかったんだと思いますよ。箪笥に使う材料っていうのはもう欅、栗、桐、あとは線だったりカツラだったり、まあ、今買ったから今すぐ使える材料なんていうのはどこにもないわけで、やっぱり、乾燥、やっぱり20年30年保存する中にはそうやってその気候風土を考えながら乾燥させなくちゃいけないっていう難しさはこうやっぱりあるんです。リスクもあるんです。生地を塗りということで下地をしてハケで塗って最後は磨いて仕上げるというとてもその手間のかかる塗りの仕上げでもってまとめられます。それに最後にあの手打ちの金具がつくわけですね。仙台箪笥の場合には今度隅金具って角角についている金具がありますよね。で引き出しの四隅についている三角の金具もありますね。それとあとそれぞれの棚口といいますか縦横に材料があるところのところにも T 字の金具だったり折れ曲がった金具だったりあるわけで、そういった金具っていうのがもろもろやっていくっていうと結構な金具の量になっていくんです。
日本の伝統文化っていうのはやっぱり日本国民がみんながやっぱ共有して求めなくちゃいけない財産だと僕は思ってるんですよ。もちろん100年の伝統があって伝統工芸があるわけじゃないですか。そしたらば100年前のこと一生懸命やったってダメだと思うんだよね。これから50年後100年後にこの物が残っていかなければ僕伝統ってつながることできないんです。だから伝統をつなぐために僕ら一生懸命働いてるわけで、そこのところでやっぱり同じようなことを100年前と同じようなも何にも変わらないことをやったってしょうがない。熊野堂はこういう時期にこういうふうにこうタンスを改良していったら100年後に残るタンスが残ったんだよというふうな話に僕はなっていってもらいたいなと思うんです。やっぱお客さんが喜んでくれることを想像しながら物を作ってるわけだよね。だからやっぱりなんていうかな、どの部分に関してもやっぱり一つはお客さんの顔を思い浮かべながらこういうことをやってあげたらばきっとこのお客さん喜んでくれるだろうなと。お金なんかじゃなくてやっぱり心と心でもって商売させてもらってるわけだから、このお客さんから商売したものにはこういうことしてあげたらばお客さん喜んでくれるだろうなと思ったところはやっぱりこう積極的に考えてやってあげることによってお客さんにも喜んでもらえるし、僕もやっぱり納得する仕事ができることになるよね。だからなんか一番のところっていうのは自分が物を作って納得するっていう部分に行き着くんじゃないだろうかね。僕はそう思って仕事してます。